光の存在、オリンの誘導瞑想。8、自分の波動を上げるための瞑想。危機物語。自分の波動を上げるための瞑想。この瞑想の目的は、ハートセンター、ハートにあるチャクラを開き、目覚めたハートを使って、肉体レベルから霊的レベルに至る、多くのレベルの自分のエネルギーを開き、そのバランスを取ることです。ステップ。この瞑想のために、はじめに、ハイアーセルフになるための瞑想を行い、ハイアーセルフの状態になってください。1、自分のハートの上に手を置いて、感情を込めて、自分に次のように言ってあげてください。私はあなたを愛しています。私はありのままのあなたを受け入れます。私はあなたに専念します。あなたは重要です。あなたの人生は重要です。その真実を感じるまで繰り返してください。あなたを愛のあるハートの道へ導いてくれるように、またもっとはっきりとあなたに話してくれるように自分のハートに頼んでください。そしてあなたはそれに耳を傾けることを約束してください。あなたは自分のハートを信頼することができます。というのは、それはいつもあなたをより高い善へと導いているからです。3、今、自分のハートを星だと想像し、それが自分の体のあらゆる細胞に愛と光を放射するようにしてください。自分のハートからの光が自分の体のバランスを取り、それを調和し、再生し、体中の生命力の流れを高めていると感じてください。4、少し時間を使って、今存在しているどんな感情をも感じてください。自分が確認した一つ一つの感情に愛を送ってください。また、時間をとって、自分の頭に浮かぶ思考に耳を傾けて、湧き上がる一つ一つの思考に愛を送ってください。意識が部屋に戻った時、深呼吸をして、体中に愛の光を感じてください。